のホテルのチョコエッグを当ててみたいと思います。じゃあそれでは当ててみます。モンスタードリンク当ててみます。はーい。前とかさ、処理出てほしいね。前と音だと。シャリーのチョコエッグ。ミッキーマウスの音だけ当ててみます。ミニーの音当てた。当たるよね。穴も当てます。イエーイ、穴。いいね、穴出して。持ってるよ。どれも開いちゃった。ちょっとダメだ。じゃあ全部剥いていこうか。うん。はーい。はい、じゃあ1個ずつ開けていきましょう。じゃあこれからはーい。何それ？クリストフ。じゃあ2個目当ててみます。はい。イエよかったね。何？これ誰だろうね。じゃあ2個目当てます。はーい。ミッキー。いいですか？イエーイ、出して。連点だとあれのミッキー。かわいいね。サリーだ。ちょっと歩く未来へつながブリッジはネットしたハッピーとジャンプとはい、出たのはこれでした。アナです。エルサ、クリストフ、ミッキー、サリー、ランドール。ランドール。あとこのおじさんが分かんなかったね。おじいちゃん。おじいちゃんでした。結構可愛いの出たね。ね。アンナが出たしね。アナ出して。はい。お花。